きチャンネル。じゃ、さあということでね、そこという形でね、今日は、お送りしましょう。というところでね、中日ね、又吉選手が FA で、ソフトバンクね、新天地移籍っていうところがね、先日発表されましたけども、まあその中でね、人的保障、誰になるのかっていうところでね、まあ、佐々木の予想的には、まあ地元なんでね、高橋純平選手、外れてたらひょっとしたら中日がね、行くんじゃないのかっていうね、情報もありましたし、あとはね、ひょっとしたらね、野手ね、松田選手なんかがね、もしくはね、外れて、まあね、宇都宮選手、長野選手がね、外れて人的保障されたっていう例もありますから、ひょっとしたらあるんじゃないのかっていうところが思いましたけども、今回ね、今日発表されてですね、岩崎選手が人的保障としてドラゴンズに行くことに、なりましたけども、岩崎選手はね、市立船橋高校から2007年高校生ドラフト1位でソフトバンクに入団と、17年はね、球団記録となる72試合登板し、40ホールド。でね、最優秀中継ぎ投手に輝き、日本一に大きく貢献ね。18年以降は右肘を手術するなど、登板機会激減。今季はね、防御率 4.17。ちょっと防御率悪かったですけども、まあ、48試合に登板。今日は今年はモイネロ、森がいない中で、抑えっていうところも、やりましたけども、まあ、そんな中ね、中日立浪監督は、このような形でドラゴンズに来てもらうことになったが、必要な戦力として大変ありがたく思っていると。新天地でもしっかり結果を出せる環境を作って期待してますと。で、岩崎投手は、最初は、マジかというね、気持ちでしたが、前向きに考えると始まらないと、来年再起をかけシーズンと、見据えていたので、今回の移籍をチャンスと捉え、自分を選んでくれた中日に感謝し、精一杯投球したいっていうね。ところで、ソフトバンク三笠 GM ね、苦渋の決断、いい選手がたくさんいる中でリストを作るのが大変な作業で、いろいろな判断があったと。岩崎君とは来年、一緒に戦うと考えていたので、残念な気持ちはあるけども、ホークスの早抜きで僕も思い入れの選手ですと、新天地で頑張ってほしいっていうね、コメントを出しましたけども、まあね、又吉選手の FA の移籍の時のね、動画でも言いましたけども、人的保障はポジティブっていうね、ところで、まあね、GM はね、まあそういう発言してますけども、まあね、28人、プロテクト、外さなきゃいけないんでね、外れる選手っていうのは、万が一取られても仕方ないっていうね、ところが、まあなかったらね、しっかり28人に入れるわけなんで、まあそういったところでね、まあ中日はね、ぜひとも来てほしいっていうところで、やっぱりね、選手はね、まあもちろん思い出のある球団はね、あると思いますけども、必要とされるね、ところで活躍するのが、やっぱり一番ね、いいっていうところにもなりますし、まあドラゴンズはね、今年防御率が9円防御率ね、唯一の2点台というところで、セリーグの中でもね、総米福、マルティネス、そして又吉っていうところでね、強固な投手陣、形成しましたけども、まあその中でね、まあ又吉が、抜けるっていうところで、まあそのね、穴埋めっていうところで、まあ岩崎選手を獲得することになったのかなと、ひょっとしたら野手行くんじゃないのかなってね、いうところも正直ありましたけども、まあ野手はね、外野ブライト選手、そして鵜飼選手ね、右の、長距離ヒッターをドラフトでも取ってきてますし、まあ岡林選手、根尾選手、そして石川選手って言ってね、若いところを、使いたいっていうね、立浪監督の意向もあると思うんでね、まあそういったところでちょっとね、こう世代交代の中で、ひょっとしたら外れてたのはね、ベテランだったかもわかんないんで、若手でね、チームを一掃して打撃をね、向上させたいっていうところで、まあね、岩崎投手、ソフトバンクね、ペイペイドームではホームランテラスがあってね、若干狭くなってるんで、ちょっとね、ホームラン数っていうのが増えるのは仕方ないっていうところはありますけども、まあバンテリンドームに来てね、一気に球場が広くなるんで、持ち前のね、速球っていうところがね、まあなかなかね、セリーグにいないようなね、タイプと思いますんで、力で押していくね、ところと縦に落ちる変化球っていうね、で、広い球場っていうことを考えれば、ひょっとしたらね、で、怪我さえなければね、投げる体力っていうのはあるんで、ちょっと荒削なところもね、ありますけども、ひょっとしたらね、大きく叩いていくんじゃないのかなっていうね、可能性を秘める中日へのね、移籍になったんじゃないのかなと、思います。そしてね、ドラゴンズもな、リリーフ陣、まあ、又吉が抜けるっていうところでね、まあ、その代わりとして考えていたところがね、まあ、鈴木宏、そしてまあ、谷本、田島っていうところがね、奮起してくれるっていうところをね、期待、あとは若い、森選手。で、まあ、藤島選手がね、今年は48試合投げた。で、防御率がね、1点台っていうところでいい働きしましたけども、やっぱりこの又吉選手が抜けるっていうところで、若干枚数、右っていうところがね、足りないっていうね、ひょっとしたら球団は判断して、やっぱりこの投手力っていうところをしっかり活かしながら、まあ、立浪監督のもと、で、中村ね、バッティングコーチ含めてね、打撃を向上させるために、やっぱりこの投手陣の維持っていうところをね、一番重んじる形で、この岩崎選手を獲得する中で、まあ、来年もね、ソブエフク、マルティネス。で、そこに、まあ、藤島ね。で、ここ、岩崎っていうね、しっかりとした、計算できる投手を置いて、まあ、鈴木博士、そして田島、で、ベテランの谷本、まあ、森。ところがね、どこまで頑張れるかっていうところがね、勝負。その中でもやっぱり計算できる岩崎っていうところでね、この安心感、安定感をリリーフで得よう
うとしたんじゃないのかなっていうようなね、判断に個人的には思いますね。そしてソフトバンク目線から考えるとですね、この又吉選手 FA で取ったっていうところで、又吉、モイネロ、森、このね、3人で方程式を組むことが、怪我さえなければ、まあ確実されてますよね。で、そういったところで、まあ、岩崎がね、もしソフトバンクに在籍したとしても、その前の段階の5回、6回っていうところに、ポジション的にはなってくると思うんですよね。順当にいけば。で、そうすると、まあ今年ね、リリーフで活躍した、まあ、怪我から復帰のね、回の、そしてまあ先発もしましたけど、まあスピードピッチャーのね杉山、そして45試合投げた津森で、バンド44試合投げたねっていうところで、松本ね33試合っていう、ちょまあ中ロングも含めたリリーフっていうところを考えると、まあそこをね、そっちの方を多分優先したんじゃないのかなと。あとね、田中正義っていうところもね、ありますし、リーフのね、高橋礼っていうね、ところもありますけど、石川修斗がね、まあ前行くか後ろ行くかっていうところでね、もありますけども、そういったところでね、又吉の加入によって岩崎がはぶれた。で、その前には坂東も含めた若い選手たちがしっかりいる。ってなってきた時に、まあそこの下選択っていうかね、この選択で、まあ岩崎投手が外れる形になって、中日としてもやっぱ又吉が抜けて、まあリーフね、森とかね、田島、鈴木宏、まあここら辺がね、ぐーっとね、成長したり、もうね、盤石になってきて、厚み読ませばいいですけども、まあそれまでが若干不安やと。っていうところで、まあしっかりね、岩崎を取って、まず安定感あるリリーフを作ってっていうところのね、勝負。この思惑が両チームにあった中での、まあ岩崎プロテクト漏れからの中日移籍なんじゃないのかなと、個人的に思いますね。まあでも結果的に岩崎のことを考えると、まあドラゴンズ行った方がね、チャンスもひょっとしたら増えるかもわかんないですし、まあバンテリンドームっていうね、広い球場になってパワフルピッチングがね、非常に生きる形になるんで、ひょっとしたらね、大きく伸びる可能性ありますね。まあ最近で言うとね、FA の人的表彰の例で言うと、まあ三馬がね、ロッテに移籍したことによって、酒井がね、楽天に行って、楽天ではね、非常にいいポジションでね、投球してるっていうところもありますし、まあ過去の例で見るとね、石井和久さんの人的表彰で福地さんがね、ヤクルトに行って、まあ足でね、もうアピールっていうところもありますし、広島一岡投手っていうところもありますし、まあ人的保障をね、して移籍したことによって、大きくね、羽ばたいた選手も過去にいるんでね、そういったところでは岩崎投手がね、ちょっとね、まあ一回上がってね、怪我もあって、再浮上ね、ちょっと頭打ちになってたところで、この移籍っていうのがね、大きく人生変わって飛躍してればね、非常に本人としてはね、良かったことなんで、まあこのね、頑張りっていうかね、新天地、ドラゴンズのね、逆襲に向けてのね、この岩崎投手の加入っていうのは非常に大きかったんじゃないでしょうか。で、続いてですね、まあ動画出してなかったんで、ここでね、ちょっと話してますけども、まあ西川選手はね、ノンテンダーで、巨人ね、有力視されてましたけど、まあ楽天移籍っていうところが、まあ決定してですね、楽天に行くわけですけども、まあそうですね、まあ客観的に見て、まあ巨人よりも楽天の方が良かったんじゃないのかなと。で、年俸が8000万ですか。まあね、結構元々のね、2億数千万からの年俸からすると大きく下がりましたけども、まあまだ1億円ね、弱あるっていうところでは、非常にね、いい契約ができたんじゃないのかなと。で、しかもね、楽天からすると、やはりね、機動力、足っていうのがね、なかなか使えない中で、この西川選手のね、足っていうのは非常に武器になって、チームのね、ないところ、足りないところを補うっていうところでは非常にいいんじゃないのかと。で、まあ、楽天ファンの人のね、声を聞くと、島内、岡島って言ったところのね、左がね、外野にいる中で、また左っていうね、ところもありますけども、まあ、センターがね、若干空いてますよね。まあ、もちろんね、辰巳っていうところがね、まあ、いますし、まあ、お声っていうところとかね、まだまだ若手の選手、大郷とかね、若手の選手、もういますけども、まあ、そういったところでね、西川からの守備固め辰巳っていうね、ところがセットになってくるかもわかんないですし、まあ、西川としたらね、まあ、巨人に行くよりも、巨人はね、もう丸、松原、多分外国人来るんで、多分行ってももう守備固め、もしくは、ダイソーっていう形しかないんで、やっぱスタメンで出るっていうのはやっぱりね、ジャイアンツの今の構想じゃなかなか厳しいと思うんで、そういった意味ではね、楽天だとね、まだスターティングラインナップで名前をね、並べて、レギュラーとしてね、出る可能性がジャイアンツに比べたらあると思うんでね、そういった意味でも選択としてはね、非常に良かったんじゃないのかなと思います。しかもね、まあこれまで日本ハムでパリーグで戦ってきて、もう一回ね、まあセリーグのチームに行くと、まあピッチャーね、まあ交流戦で戦ってるっていうのはありますけれども、まあ一からね、まだ対応策を練っていかなきゃいけない中、同じパリーグに移籍することによって、まあ西川選手もね、球場も含めた環境、相手投手陣っていうところもね、まあもちろん古巣の日本ハム投手陣と戦うことになりますけども、大きくね、変化することなく、アジャストしやすいっていったところでは、野球をやりやすい環境の移籍だったんじゃないのかなと思いますし、だから西川選手のメリットっていうところもかなりありますし、楽天的にもやっぱ足を使えるっていうところで、大きくね、この野球の戦い方っていうのはね、2022年シーズン、西川選手
選手の足を使うことによって大きく変わる可能性があるんで、非常にこの両者にとったメリットのある移籍になったんじゃ、ないのかなと、思います。まあ、8000万でね、非常に、まあ、太田選手をね、共に、非常にいい契約がね、できたんじゃないのかなと。まあ、こういうこと考えていくとね、本当にね、ノンテンダーしてもらってよかったんじゃないのかなっていうところもありますし、まあ、あとはね、秋吉選手がまだ決まってないっていうところでね、まあ、これからどうなっていくのか、注視する必要はありますし、まあ、もう一回ね、出戻りで、まあ、坪井選手、村田選手のように日本ハムに出戻りでね、帰っていくっていうパターンもありますから、そういった意味ではまあね、今後の契約っていうところを、まあ、注視していかないといけないと思います。ということでね、今日は、速報としてね、人的保障、岩崎投手の、報道、そして、ノンテンダー、西川選手のね、楽天移籍について語りました。今日はね、コラボ動画でね、B モレルさんとの動画出しますけど、皆さんご覧になりましたか？明日から大晦日にかけて、ビッグネームのコラボ動画が出ますので、皆さん、ぜひご期待ください。ということで、佐々木チャンネル、速報でお伝えしました。それでは、また。